畑持ってんのか。なるほどね。外はほうきで履いて、中は畑なんよね。え、それ食器だけど。皆さん、こんにちは。ただいまのアイラトーン時刻は2020年5月13日水曜日の午後4時59分です。今日は特にお知らせはありませんが、昨日から悩んでたクロスワードパズルの答えがやっと分かってすっきりしました。あ、私ったら個人的なお話をしてしまってすみません。でもクロスワード楽しいよね。では、本日も楽しい一日になりますように。定期的にコンビニとかで買う。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。なんか届いとるな。私なんか買ったっけ？買ってはないか。買ってるボックスに入れてくださったお品物の代金。1万16ベルを口座に振り込ませていただきました。昨日はね、大半がレックスの方でのお金稼ぎやったけんね。あ、そっか、ゴールドクレスト買ったんか。結局あれ、蜂の色石やったわ。そしてライオネル。主演のアイナくんへ、何の？昨日夢に君が出てきたよ。夢の中の君はおにぎりを一心不乱に頬張っていたんだ。何それ。僕の夢に出演するなら、一言声をかけてくれさえすれば、次はちゃんとエスコートするよ。真摯なライオネルより。主演というのは、私人の夢の中で主演取ったの。どんだけだよ。てか、夢の中なら自分が主演になれよ、ライオネル。え、なんか誰か来るんやけど。今日も島に旅立とうと思ってたのに誰？何人のところでサンドイッチ食ってんの？ふふ、お元気そうね、だってば。話しに来たよ。今日のアイラトーも素敵ね。潮の香りで心が満たされるわ、だってば。ねえ、誰が来るの？カジロウ様ご新居建設予定地、さぬき開発。誰カジロウって聞いたことないんだけど。でもなんか名前の響き的に、どう？渋そうじゃない？何やってんの？レイジ君、元気そうで何よりだわ、なのだわ。お話ししよう。私、今日はまだまだやりたいことが山積みなのよね、なのだわ。今は何してるの？なんかルーシー固まってるけど。まあ、皆さん、ご機嫌いかがでしょうか？よう。おしゃべりしよう。ん？あなたとお話ししているだけで、なんだか楽しくなっちゃいますよ。カジロウ、もうずっとなんかカジロウが頭に。アイナさんいらっしゃい。今日も来てくれてありがとね。今日のおすすめはツツジだよ。ちょうど今の季節に綺麗なお花を咲かせるから、ぜひ植えてみてね。ね、なんか、ルーシー固まってんだけどどうしたの？何をしてるの？とりあえず今回は、え、ヒイラギめっちゃいいね。あれ、ヒイラギに変わってるね。前までなんか、何やった？椿とかじゃなかったっけ？違った？ヒイラギさ、クリスマスにめちゃくちゃ良くない？まあ、今からっていうのもあれやけど。え、でも見た目好きなんやけど。葉っぱの形も好きなんよね。ってことで、ちょっととりあえず10個ほど買っておこう。え、ヒイラギか、どこにやろうかな。どこにしようかな。博物館の周りとかかな。とりあえずちょっと考えておこう。え、あとの花は？ツツジはまあね、この案内所前にいっぱい植えてあるとして、キック。コスモスかな？赤いコスモスを。はい、まとめて買っていきます。ん、なんか誰か話しよる？ルーシーとツンドラさんかな？ほら、なんかずっと固まっとんやけど、なんなんあれ。どうしたのあれ。よいしょ。さあ、今日の商品は。お、いらっしゃいませ、ませ、たぬき商店、ようこそ、ようこそ。色が違う、なんかちょっと、淡い色というか、素朴な感じの色や、これ。私が今持っとるやつね、めっちゃなんか濃い色なんよね。これも買おうっと。ってことは、色々と変えれるってことやんね。あ、これシャワーじゃない？でもシャワーだけっていうのもなんかよくわからんけど。はい、ランニングマシーン。買いたい。6万4千か。よし、ちょっと、下ろしてきます、私。はい、ランニングマシーンくださいな。え、みんなね、あれよ、コロナが流行っとる中さ、わざわざ外にランニングに出かけずに、ランニングマシーン使った方がいいよ。と、私は思うんだ。
家の中でも走れるし。ふぅ。もうびっくり。別に特にないね。あ、この雑誌もね、風船から落ちてきた。ちょ、待って、こっちかな。お、アイダホヤ。メッセージボトルがどこにあるのかと。おし、やってるかの心。話しに来たよ。絶好のトレーニング日和だな。オイラの筋肉も喜んでるぞ、中から。そういえば、アイダホの家の中って入ったことあったっけな。ハンナちゃんが家にいるの。お邪魔しまーす。あ、なんか作りよる。最近みんな何か作ってること多いね。どうしたのサイリナ、うちに何か用事だったのかい。だってね。何してるの。何言って、あんたアイアンガーデンチェアを作ってるのさ。持ってるこういうのは勢いが大事だからね。作ろうと思った時に一気にやるのがいいんだよ。脇目も振らずに DIY やってる時ってさ、バイクでかっ飛ばすのとなんか似てるんだよね。アイにもアイアンガーデンチェアの作り方知ってるのかい。だってね。うん、知ってる。そっかそっか、さすがアイナ、なかなかやるじゃないか。そんじゃアイアンガーデンチェアの作り方のレシピを一応渡しておくからさ、もしよかったらダチンでもあげておくれ。うちはもうこれの作り方を覚えたし、もしも作りたいってやつがいれば教えてやりたいと思ったのさ。だってね。ありがとう。みんながどんどん DIY でアイアンガーデンチェアを作ればちょっとしたブームになるかもね。アイアンガーデンチェアのブームとは謎な感じだな。中身はどんな感じかな。ちょっとだけ覗いてみよう。なんでみんな何も入ってないのどうしてみんな何、あ、飾ってくれとるギター、いいね。出てくる直前に見えたよちゃんと飾ってくれとった、嬉しい。そしてマミーさん。お、シャンティどっか行った。びっくりした、おらんやんって思った一瞬。どうも、料理中やった。あ、お掃除か私のお部屋ようこそ、ダフン。おしゃべりしよう。昨日アイナさんが蜂に刺されたの噂になってましたよ。また蜂の巣が落ちてきたらすぐ逃げるようにしてくださいね、ダフン。そう、昨日はね、一回だけ刺されたんだ畑持ってんのか。なるほどね。外はほうきで吐いて、中は畑なんよね。え、それ食器だけど。逆にほこりつかない。大丈夫私このね、やっぱりマミーさんの部屋が一番好きなんよね。なんか、なんて言うんやろ。一番こう、現実に近いというか。ね、なんか現実に近い、この生活空間、めっちゃ良くない？このキッチンの感じすごい好きなんよね。あとこう、子供が遊ぶスペース。いやー、良きだなと思って。私もこういう感じの部屋が作りたいんだ。いつ見ても感動するマミーさんの部屋。良き。いやー。みんな私があげたものちゃんと飾ってね。これは出かけてるんだよね。出かけてるね。ん？出かけてるよね。みんなどこ行ったんやろ？おー、アンチョビーどうした。君、虫捕りって得意かな。実はお願いしたいことがあるんだ。ん？僕、船虫をずっと探してるんだけど、ちっとも見つからなくって。最近船虫見かけん。だから探すのを手伝ってほしいんだ。どう？やってくれる？ってし。てか今、覗き寄ったよね、その養蜂箱。まあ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 。うわぁ、嬉しいな。アイナ君なら助けてくれると思ったよ、でし。てか、こういうお願い事ってさ、アライオネル。お願い事ってさ、飛び盛りの時めちゃくちゃ、それがメインぐらいいっぱいあったけど、集まりになってから初めてお願いされた。ちょっとびっくりなんやけど。あるんやね、一応。ねえ、ライオネルは何してるの？いや、元気かい、アイナくん。うん、元気だけど。よーし、今日はライオネルの生い立ちを語。え、また今度でいいって？まさしく。うん、別に君の生い立ちに興味はないよ。あれや、船虫。ちょっと待って。おー、ゲットー。やったね。キシャナ。キシャナ。キシャナ。キモ。ちょ、待ってね。船虫ゲットしたよ。あ、また流れてきたやん。やったね。よしよしよし。おいでー。まだもうちょっとこっちやね。
と、そろそろ、は、あれ？もうちょいこっち？あ、待って。待ってー。はい、来たー。何かな、何かな。ルーレット？どんな感じ？じゃん。あ、ちょっと待って。すごーい。なんか、ちょっと待って。あ、ほら、こんな感じ。いいね、いいね。お、音まで鳴る。自分で止めるんかな、これ。お、すごーい。いいね、いいね。何かしらゲームできそうじゃない、こういうの。かわいい。どうしよっかな、私。お店の間のとことかでなんか、あそこをイベントスペースとか、なんか商店街みたいな感じにしようかなとは思っとるけんさ。なんか、使えそう。ね、アンチョビ持ってきたんだけど。いや、今日は僕に注文って感じなんだね、弟子。いや、みんなに話しかけてるんだよ。虫持ってきたよ。どれどれ、弟子。はい、船虫どうぞ。わーい、船虫だ。ありがとう。さすがはエナくんだ。俺はもう考えてあるからね。お、服？それはね、半袖ワイシャツだよ。君のために選んだんだ、弟子。もう半袖着てる人とかおるもんね。まあ私、集まりの中では全然季節関係してないけど。めっちゃなんかシンプル、超シンプルになったら何？蝶の観察か？それじゃあ、ちょっとね、上がシンプルな代わりに、下をおしゃれにしたらどうかと思うんだけども。どうでしょう。どうもー。いらっしゃい。手作りファッションの店、エイブルシスターズへようこそ。まあもう全然関係ないもの買うかもしれんけど。やっほー。あ、それかわいいね。ん、なに？時々この島にことのてこが来てるでしょう。あれ、私の妹なんですよ。あの子、ちょっとそっけないところがあるんですけど、仲良くしてやってください。え、なに？びっくりした。なんか、普通に会話されたけん。あ、ちゃんと島に来よることは知っとったんやね。あ、まあでもそっか。だってそのうち店にも置いてもらうようにするから、みたいな言ったよね。私と似て人見知りしがちだから。これも島ゆえなんでしょうね。あ、もう終わったということだ。パターン、マジか。試着室を使いたいのね。どうぞ。なるほどね。もう全部終わったんだな。このイヤホンコーデさっきめっちゃ可愛いなって思いよった。ねえ、よくない？あ、交通誘導の服。どうしよっかなー。でもさっきのさ、なんかこのさ、質感もいいことない？なんか布の質感がちょっとわかるよね。パッチワークスカート。なんかちょっとオシャレな感じがするような。でもなんか上にちょっと足りんような気も。足りんような気も。こういうのでどうにかなるかとも思ったけど、ならないな。名探偵。豚？かわいい。かわいい。そう、ルームシューズかわいいなって思いよってんよね。いやーでもここは。いや、やっぱりイヤホンコーデにする全然関係。あ、なんかこれはこれで良さげな感じが。どう？一応さ、色物とはいえ、上無地やもんね。え、かわいいかも。これにしようかな、私。ふんふん。あとは別に。いいかな。こういう感じで、あとは、まあ、これでいいか。なんか全体的に、これ靴も紫っぽい感じやし、全体的に、なんて言うん。いろんな濃さの紫っていう感じ。え、かわいい。よき。これにします。今までとちょっと系統違う感じ。あら、素敵やよ。おおきに。もともと身につけたものはお家の収納に送っておくわね。はい。え、なんかめっちゃいいかも。なんかね、今までの私やったら、この上やったら、めっちゃなんかもっとスポーティーな感じにしそうやったけど、このロングスカートが意外と似合った。あ、ちなみにね、私、昨日のやつ、ちょっと、
見れてなかったんだけども、昨日増えてたパターンがね、リメイクで、増えてたのが、パターン。どれやったっけ？これか？このドットが増えとったんかな？なんかなかったような、あったような。まあ今んとこあるのが、ドット、ストライプ、チェック A、チェック B、トラディショナル A、トラディショナル B、レトロ、ナチュラル、トイ、クール。っていうこの種類。全部で、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。全部で10種類。なるほどね。10種類あったわけや。この辺なんか良くない？チョコミント柄。チョコミントは嫌いやけど、色味は好きなんよね。そういう感じ。あと、たぬきマイレージプラスが。どれだ？あ、これか。エンジョイガーデニング。お、これで3段階目きたー。肩書き楽園の癒し、たぬきマイル、千枚エレゲット。これがどれぐらいの段階になったら星3になるかな。なんかそこ関係してないんかな。まあ、こういう感じでした。ってことは、これからは会話の内容は変わってくるんかな、あさみさん。それとももう、あれで終わりだろうか。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで今回初めてね、アンチョビからお願い事があったけど、飛び盛りの時みたいにいろんな種類のお願い事があったりするんかな。物が欲しいだとか、花だとか。なんか気になるね、他の種類もあるんか。